TikTok を見てご来店のお客様より、ロレックスデイトジャスト41の即日仕上げを受けたまわりました。あまり使用されていないようでしたが、とにかくゴールドの変色が気になるようで、なんとか綺麗にしてほしいとご依頼いただきました。ゴールドは酸化することで、使用していなくても変色してしまうことがあります。こうした時にご注意いただきたいのは、市販のクロスや研磨剤で磨いてしまうと、元のデザインが損なわれる可能性があります。よく YouTube などでそういった動画を見かけますが、大抵は間違っていますので、うかつに手を出すと必ず後悔します。仕上げでお困りの際は、プロの技術集団であるオルロージュ東京へご依頼ください。